矮小場とは、人の歯の平均的な解剖学的大きさを基準とした際に、それよりも異常に小さい歯のこと。歯間が萎縮した形態をしているために、歯の耐化現象とも表現される。その形は、元の歯の形態をそのまま小さくしたようなものから、塩水や洗浄といった形に変化してしまっているものもある。過剰場は、矮小場となる傾向が強い。後発部位は、 上顎側接種や、第三、代九支、過剰場で、前者は、円水場、後者は、つぼみ場となることが多い。巨大場とは違い、乳歯にも見られ、上下学乳側接種に多く、下顎では、父側接種と入犬市が、両方とも戦場の歪賂馬となることが、やや多く見られる。原因としては、下水体性症人症やダウン症候群、また、顎骨が大きいために、 相対的に小さく見える場合などがある。故郷三木彦、三小線点以上及び、公点以上一派の以上三派の形態以上、高校外科学、白砂金光、故郷三木彦、いはやく出版、東京都文京区、2010年3月10日、第3版、39から40ページ。ISBN 978から4から263456354。 文史度 BB01513588。二宮文夫、鎌田正秀、松尾梅雄久保田水江、久保田隆文、ダウン症候群における、破綻形態異常出現率、巨大場、賠償波及び円水場、九州史科学会雑誌第32巻第4号、九州史科学会、1978年11月30日、510から519ページ。 一瞬03686833、ネイド1100億300万7161。ありがとうございます。